ふーちゃんしゃっくりしてます。ふーちゃん今日はいちご柄新しい服を買いに行きました。バースデーでいっぱい買いました。急に暑くなったから。でも今日はちょっと肌寒いね。ちょっと寒いかもしれない。しゃっくりがかわいい。ふーちゃん大きくなったね。全身を撮りたい。くしゃんの全身を撮りたい。かわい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 い。あなたもかわいいですね。目目パッチリで。ねえ、見せ。梅干し。ありがとう。2027年